楽しかった子。はい。うん、よいしょ。
うんロティサリーチキン。 YouTube でみんながねさばき方やってたからやりまし来るか、来るかグリちゃん。うんここでこれは人気のキッチンペーパー。人気かどうか知らない。それで合ってんのか。まあ買ってる人も多かったよね。うん、それで合ってるかは知らない。上に乗ってみればとか。人気のキッチンペーパー。乗れそう。やばい、チキンから離れられなくなった。グリちゃんは食べられないよこれは。まあ熱々だね。あとはもうそんな大したの買ってないな。勉強していかなかったからね。そう。あとはこれ。ああ、クロワックロワッサン。もう大したのは買ってないわ。クロワッサンと、いつもスーパーで買うようなものといったら、ナス。これが10本だって。ナスと、はい。クリームチーズ。クリームチーズ。なんで2つ買ったの？こっちは元カノ今日ワイン買おったから。菓子作り。でこっちはいいよね。こっちはワインのおつまみに。